石井監督、地域の子どもたちに誇らしく思えるようじゃないと。11日に仙台市教育委員会で推進している小学生の職場体験プログラム弟子入り体験と、中学生を対象にした職場体験を実施。この日は775人の児童生徒が参加した。楽天モバイルパークでの仕事を体験することで、プロスポーツに興味を持ってもらい、働くことへの関心を高めてもらう目的で、17年から始まった。20年はコロナ禍で中止となったが、今年で6回目。試合は宮城県内の高校生も招待し、学生のための1日となっている。石井和久監督49は、地域の子たちなので、やっぱり自分たちの地域にあるというのを誇らしく思えるような球団じゃないといけないと思いますし、将来的にもまたここで働いてみたいとか、そういうものを思ってくれたら嬉しいと目を細めた。誇らしく思えるような試合内容でしたか？この試合から何を学べというのか。オリファンの方が増えそう。これ早いことですな。なおい、オリックスのファンになったかもしれんやろの球界にとってはいいこと。試合結果を抜きにしたら良い取り組みだよ。球場の運営とか大変やけどやりがいあるしな。学生に社会の厳しさを叩き込むオリックスさんは教育者の鏡。わかんねえよ、オリファン小中学生とか絶頂だろ。ホームラン見れたからええやろ。1対0とかほんまにしらけるからな。こういうのって後で感想文書くけどなんて書くんやろうか。職場体験が目的であって試合見てる暇なんかないんやし、結果はどうでもええやろ。ご視聴ありがとうございました。